フィッシングマックスなんでね、餌を買いました。明日頑張りましょう。初釣り、サードが初釣り。我は今日の先週ちょっと1回行ってますけど、広木中はいつもの V9 です。ちょっといつものやつちゃいますということで、さあ今から向かいます。はい、明日ちょっと来ようかな思って三倉渡船さんね、ちょっと偵察に来てます。ここの前が、これがね三倉渡船さんのおそらく船や思います。トイレがこっちで、ここ開いてんのかな。あ、全然開いてます。ここが待合所ですね。ということで今日はこの4人で3月はい、いつものサンセットスタミここへまた泊まります。いつものところへ来ましたということでね。はい、乾杯したいと思います。そこに暑い水難には話が熱いです。ということで広木テレビ、今日はねどんどん飲んでますということでねYouTube なんです大丈夫です。それもそこもちょっと。三倉渡船に来てます。今日の釣り客は一応名簿上は8人でした。ワニ島盛大門で今日4人ね、白井さん、佐藤氏で広吉の4人で今日は頑張ってみたいと思います。さあグレーダービー、1匹30センチ1匹上船頑張ってくださいよ。はい、これで30センチ1匹上船頑張ってください。頑張ります。はい、ということで出船しました。現在は6時ですね。このあれが盛大門、札幌盛大門が、あれでということで頑張ってください。はい、三倉渡船さんありがとうございました。悟氏と白井さんは隣の盛大門、我らこのワニ島ということで佐藤さん頑張りましょうか。頑張ろう。はい、ということでね、仕掛けセット完了。竿はね、ガマイソマスターモデルスープジブトの MH53、リールはね、BBX テクニウムですね。浮きはね、アイスラルベーキング浮き、ちょっと今日風強いのでね、5B 重たいのでドカンと沈めます。あ、これは多分瞬殺やわ。この急ぎはわかんわ。こんだけおったらあかんね。何かが来ました。いや、ちっちゃいです。お、なんか来た。なんか分かれへん。おながくんでーす。今のは28センチ。一応やらしときます。サトシがね、ちょっと曲げてます。ババタレ言うてます。ババンチョ君みたいですね。コッパ君、いや、コッパか。まあ保険で救うか。よいしょ。一応安全が出てきました。やっぱりね、小長くんの25、6いうとこですかね。今の沖ね、竿3本ぐらい前でコッパくん2枚釣りました。なんか沈んでいってるような気すんねんけども。はい、まだ来ました。なんか湧いてますね。はい、あ、これババンチョや。いや、なんかコンコン叩いとるね。
おおおおお、あ、切れた。切れました。何？バババンチョ。残念ながらババンチョのようです。なんだ。あ、グレちゃいます。権利ありそうですよ、それ。うん。ありそうです。ある、多分。ある。十分ある。32、32、十分ある。おい。32ってゲット佐藤氏。25、6いうとこやね。このね、磯の前の下になんかぶちゃぶちゃおるのが、あれが一体グレなんかをちょっと知りたい。なんやろね。来た。おー、ちょい。あ、これまあまあちゃいます。あー、そこか。マリス。よし。うい、ナイスグレー。4か5あるな。4か。ちょっと測りましょうか。もう4やな。で、抜きます。せーの、よいしょー。ちょいっと。はい、コッパくん。よし。ちょっと危ない。危なくて。31尾長くんでした。ということでね、ちょっとこの前ずーっとさっきからやってます。現在25、26で 33.5、31で、あとコッパちょろちょろ、ね、6、7枚釣ってますね。そうだね。浅い。でもこれ、ちっちゃいですわ。はい。小長くんですね。せーので、よいしょーっと。真っ青ということで、ここがワニリバ連携です。と。結構、足場はね、こういうふうな、ちょっとデコボコしてるんで、ちょっと歩きにくいのは歩きにくい。まあ、だけど、釣り場は結構、要素ありますね。釣りやすいです。この裏もね、一応、できるみたいだ。この、よいしょ。この裏もね、ここも、一応、この辺に一人釣れる場所がありますね。釣った跡があります。この裏も行けるんかどうかわからない。川口大島が前に。で、佐藤市、白井さんの盛大門ですね。で、こっちはちょっとやれないですね。川口大島がこっちあって、こっちはちょっともうやれないです。浅いですね、ほんで。で、この前に岩がポッと根が入っとるね。で、まあ、こっちもちょっとやれないですね。やっぱり、こっち側か、まあ、こっち側メインですね、やっぱり。向こうのね、盛大門、盛大門は、愛ごと馬番長ばっかりみたいです。鮮度上がり3時 ?3 時。これは当選さんのお弁当美味しそうですね。筑前煮でコロッケ、卵、ウインナー、ハンバーグ、唐揚げ、ちくわね、うまそうです。これで仙台込みの4500円は安いと思います。いただきます。あー、ババっぽいね。めっちゃ光ってるし。ババンチョくんですかね。ビッグバーバー。あ、切れた。残念。毎度のこと、これ GoPro Hero 5つけて、このね、水中撮影してみたいと思います。
現在ね水中撮影中ね。この中にこいつらがどんな魚なんかまた帰ってから見てみたいと思います。何が来ました？ババンチョ。じゃいません。こわババちゃうでしょ。グレですね。コオナガ真っ青やね。30ない 28.5 ですね。 28.5 おーっと強烈ババンチョ確定ババンチョ30こ40はないかな。ババンチョ君あきれや。そこのオーバーハングあでこんな茶色なんだよ。そうだなんかブワーって僕来たな思ったらクエでした。優しいなこれは。おまたそっち行くの？もうそっち行かんとって頼むわ。こっち回ってきて。いやそんなグレっぽいですよこれは。いやグレですほら。30余裕でしょ。おながおながくんでした。じゃ30弱31やな。31におお、いく。おちょ。なんやこれ。なんやこれ。きっついなこれ。あきや。切れた。でかかったな今のは。いやもうハリスから多分飛んでますわこれ。伊豆隅ですけどね多分これめっちゃきつかった。よいしょーっと。はいほんなら左へずーっと右へずーっと行きよるんです。右へ行きよるんですよずっと。ほんでバチってさっきから何遍もでこう待ってたらさっきからバチあの辺まで投げたら警戒心薄なんのかな魚も。ほら来た。これはちっちゃい。抜けた。また食えちゃいます。食えやった。今の絶対食ったわ。うまく食った。急にゴワーっていったもんね。いきなりガーンといったから食えに食われてもうたこうやってこれはグレっぽい。見えへん。
よいしょ、いった。いやもう絶対このパターンですわ。ずーっと流していたらバカリってきますと。うい、お長くんです。30ぐらいね、これも。30ぐらいの長くんです。今ちょっと大炎としてずっと沖を流していってたらね、バチバチ来てます。ね、パターン的だ。来た。これはもうちょっと抜こうかな。せーの、よいしょーっと。はい、小長くんです。いやいやでしたい。あ、で遅れですわ。食え。いきますか。よいと。はい。何センチぐらいですか。26、7ぐらいですか。ない。ちょっとキバウキちゃんロストしてしまいました。ここで切れちゃってますね。合わせで何べもすれてここが弱なってたんやね。はい、浮きね、ちょっとロストして久しぶりの松田浮きですね。遠東正次郎、別作正次郎やね。懐かしいな。めった久しぶりに松田浮きペン使ってみます。やな。めっちゃ上おる。めっちゃ上泳いどる。なビリ。ちょっと今松田浮きつけたとこでロスト。しかもまたこれね、今ブランと当たりが来て、ここの浮き止めはここやってんけど、こっからここまで移動してるいうことは浮きの摩擦で多分消えたんやね、これ。おいいやもうられたらそんな潜れへんと思ってるな。ほんでまた潜っていきました。ボラなんやもうボラくんもう切ってもらいます。はいありがとうございます。いやボラかもしれん。いやでもなんかはい上がってきました。いやあ、きれいだ。伊豆澄くんですね。残念。針は針がプツンとこうないのでね、これも伊豆澄かなと思ってます。とりあえずはい片付けます。はい、何枚ぐらい？19枚ぐらい温度9やな。9枚。はい、8。それでチャボンとつけといて。まあ何匹ぐらい作ったんかな。ちっちゃいの入れたら10枚以上作ってます。グレと呼べるのは4枚ぐらいかな。お疲れ様でした。ということで今日は一応8枚持って帰ります。でグレだし、グレは4枚ぐらいですかね。30オーバーは4枚ぐらい。4枚ぐらいです。31、ね。ワニ島でした。帰ってきました。木が湖なんていうか知りませんけどね、港へ上がって元屋寄って買います。でこんだけでこんだけでお疲れでした。どうも。また行きましょう。ということで僕ら帰り元屋寄って帰ります。そうでリクラート店さんでした。ということで今から元屋の方へ行きます。はい、元屋さんでグレをここでさばいてもらいますのでね、今日の晩グレしゃぶでちゃぶっと食べたいと思います。今日釣ってきた魚なんですが、
元屋さんちょっと忙しいからさばけないいうことで、これをもう元屋さんに置いて帰ります。